はい、どうも荒木裕太です、今日紹介する論文はですね、松本拓也さんの健康としての狂気とは何か、トゥルーズ飛翔と臨床史論ですね、文学界2017年12月号、11月に発売したけど12月号ですね。で、まあ、この論文は、まあ、ドゥルーズの考えていた文学論を、まあ、ちゃんと提示しようっていうものなんですけども、まあ、ドゥルーズっていうと、まあ、スキゾがとにかく有名であると。で、まあ、実際概念としてよく用いていたわけですけども、しかし、ドゥルーズが考えていた狂気っていうのは、スキゾに限定されるものだろうか。まあ、そういうことを、考えてみる。まあ、もちろん限定されないっていう結論が出てくるわけですけども、まあ、そういうドゥルーズの、狂気を、まあ、再考してみたっていう論文ですね。で、まあ、そのための一つの方法として、松本さんは、エピパトグラフィーっていう、まあ、病跡学は、パトグラフィーなんですけども、まあ、そのエピっていうのがついたパトグラフィーを用いようってことを言っています。で、まあ、これどういうことかっていうと、普通の病跡学は、精神病者が残した、そして天才的だというふうに言われている文学作品を、なんていうか、分析していくわけですけども、しかし、このエピの方はですね、その書き手自身が、狂気を持っているっていうよりも、むしろ書き手の隣、そのすぐそばに、なんていうか、精神病者がいて、まあ、その影響をどういうふうに、その書き手が受けていったかってことを考えていくっていう分野、なんていうか、方法があるそうなんですね。まあ、例えば、ヘルダーリンの狂気に、大きな、インスパイアを受けたですね、ハイデガーの場合、あるいは、高村千恵子の、まあ、病的な、ことに、まあ、影響を受けていた高村光太郎の場合ですね。で、これをドゥルーズに転用するとなると、どういうことか考えるべき課題になってくるかっていうと、ドゥルーズにとってのアルトーとキャロルの問題を、まあ、読んでいく必要があるだろうという話になるわけです。で、まあ、ドゥルーズはですね、どうやら、まあ、時期によって、その惹かれていく狂気のタイプみたいなものに差異があるようなんですね。アルトーとキャルドが最初に出てくるのは、意味の論理学っていう本なんですけども、ここでは、まあ、どうやらアルトーの方が、より積極的な評価を与えられているように今見えると。まあ、厳密に言うと、なんていうか、アルトーとキャルド、この二つがなんていうか、合わさっているような状態にあるようなんですけども、まあ、ともあれ、まあ、アルトーの方がすごいんだっていうことになっている。で、どうしてこれすごいかっていうふうに言えるかっていうと、アルトが深い狂気、その、まあ、なんていうか、マジでね、病んでいるんで、そこで、なんていうか、アルトに対する優位っていうものが出てくると。で、それに比べて、キャロルは、なんか、言葉遊びばっかりやっていて、全然浅くって、表面的なものでしかないんだ。まあ、そういう評価になっているわけですね。ただ、この評価がだんだん変わっていくわけです。その晩年に近くなっていった、飛翔と臨床。まあ、副題にもあったわけですけども、飛翔と臨床っていう本になると、いや、アルトーよりもキャロルの方がいいんじゃないかみたいなことを、ま、言い出すと。で、まさにこの評価の変わり目に、スキゾではなくって、もっと別の狂気。まあ、具体的に言うと、自閉症スペクトラム。まあ、アスペルガー症候群でしたっけ？症候群良かったかな？まあ、アスペルガーともいうふうに言われてるタイプの、まあ、狂気があるよね、と。で、まあ、これは、なんでそこに可能性があるかっていうと、その、深さとか、深層の問題ですね、高さみたいなものに依拠してるタイプの狂気っていうのは、詩人狂人説みたいなものとすごい相性がいいと。で、つまりどういうことかっていうと、その、狂気になると、その、超常的なものに自分がアクセスすることができて、で、そこから神の言葉、まあ、精神分析的に言うと、父の言葉ってものを、憑依させる。降りて来させる。で、それを伝達することで、
狂気の中のある種の天才的な芸術性、文学性が実現できるんだみたいな考え方ですね。で、これはなんていうか神様の超越性みたいなものに依拠をしていて、自分がその媒体になっていくっていう、まあそういう意味ではなんていうか創造性に書いた考え方なわけですね。狂気の考え方であると。しかし狂気のポテンシャルはそれだけじゃないだろうって話になってくる。そこでまあ出てくるのが健康としての狂気っていう、まあ題名にあったものなわけですね。で、言うまでもなく、これは自閉症スペクトラムに、まあ、相当するわけです。つまり、なんていうか、超越的な神様に依拠しない仕方で、いろんな言葉を出して、で、その言葉がもしかしたら神のこと、言葉かもしれない。そうじゃないかもしれない。まあ、これの、この、なんていうか、様々な言葉の組み合わせってものを試していって、その偶然性に任せていくっていうような、言葉の使い方が大事であろうと。で、具体的に、ドゥルーズが評価したキャロル、そしてルーセル、そしてウルフソンの、まあ、テクストを、まあ、分析しているんですね。で、この3者に共通しているのは、要するに、言葉の表面的な仕様に、とどまっているんだってことなわけです。まあ、さっき言った言葉遊びなんか典型的ですよね。ダジャレで、文章を作っていくとか、アルファベットを一つ変えただけで別の言葉を作って、まあ、それを、なんていうか一つの発想に、一つの軸に話を作っていくみたいなね。まあ、そういうような仕方で、表面的に使っていく。で、これは超越的な意味、あるいは超越的な無意味、意味がないっていう意味ですね、を返さない仕方で、なんていうか、その狂気の、なんていうか、ありようってものを示す。まあそういうものであって、そこにまあ一種新しい文学の姿ってものを読むことができるのではないかと。まあそういう論文になっています。はい、まあ私はあまりドゥルーズは得意ではないというか、まあ難しいなっていうふうにいつも思ってるんですが、まあこれはなかなかわかりやすく、読めたかなというふうに思いました。というわけで、今日の紹介はここまでです。ではまた次回。